去年の12月に中国武漢に端を発した新型コロナウイルス感染症は急激な勢いで感染者数が増加しています。そこで今回は新型コロナウイルスについて鳥取大学医学部感染制御学講座ウイルス学分野教授影山先生にお話を伺います。コロナウイルスといいますのは人や動物の間で感染症を引き起こす病原体で、これまで6種類程度が知られてきています。2002年に流行した SARS もコロナウイルスの一種で、今流行している新型コロナウイルスは遺伝学的には SARS に類似していると考えられています。感染するとどんな症状が出るんですか？はい、新型コロナウイルス感染症はいわゆるウイルス性の風邪の一種です。発熱や喉の痛み、咳が長く続く方が多く、強いだるさを訴える方が多いのが特徴です。感染から発症までの潜伏期間は1日から13日と言われています。現在新型コロナウイルス感染症に対して有効性が証明された治療法はありません。またワクチンも存在しません。現時点での治療は対処療法が基本となります。新型コロナウイルスはどうやって感染するんですか？はい、飛沫感染とそれから接触感染です。飛沫感染は感染者のくしゃみや咳、唾液などの飛沫と一緒に放出されたウイルスを口や鼻から吸い込んで感染します。接触感染は感染者がくしゃみや咳を手で押さえて、その手で周りのものに触れてウイルスが付着します。それを別の人が触って、その手で口や鼻などを触って粘膜から感染します。これまで国内で感染が明らかになった方のうち8割の方は他の人に感染させていません。一方、スポーツジムやビュッフェスタイルの会食などで一人の感染者が複数に感染させた事例が報告されています。このように人が密に集まって過ごす空間、不特定多数の人が接触する恐れの高い場所が集団感染の共通点です。新型コロナウイルスに感染しないようにするにはどうしたらいいですか？はい、まずは石鹸で手を洗ってください。また咳などの症状がある方は咳エチケットを行ってください。合わせて部屋の換気をこまめに行うようにしましょう。ドアノブやつり革など様々なものに触れることで自分の手にもウイルスが付着している可能性があります。外出先からの帰宅時や食事前などこまめに手を洗いましょう。また他の人にうつさないためにも、咳やくしゃみをするときはマスクやティッシュなどで口や鼻を押さえましょう。新型コロナウイルス感染症だと思ったらどうしたらいいですか？はい、まずは医療機関を受診する前に保健所の相談センターにご相談ください。風邪の症状や 37.5 度以上の発熱が4日以上続く方、強いだるさや息苦しさがある場合はぜひ相談してください。中でも高齢者の方や糖尿病、心不全などの基礎疾患のある方、免疫抑制剤や抗がん剤などを服用されている方は2日以上症状が続いたら相談しましょう。新型コロナウイルス感染症はまだまだ拡大する恐れがあります。ぜひ、普通の風邪あるいは季節性インフルエンザにお気をつけになって、マスクあるいは手洗い、その他のことで感染症対策にお気をつけください。次回の健康プラザはご覧のテーマでお送りします。ぜひご覧ください。